こんにちは、すみです。小2の長男なんですけれども、今まで Z 界にお世話になってきたんですが、スマイルゼミの方に乗り換えました。 Z 界をやってきた中でのメリットデメリットをお話しつつ、どうしてスマイルゼミに乗り換えようと思ったのかっていうことと、あとスマイルゼミをやってみてのメリットデメリットっていうのもお話ししようと思います。 Z 界は年中からやっていて、保育園の間はペア Z っていう経験学習みたいなやつと、なんか考える力を鍛える、思考力鍛えるワークみたいなやつの2つが届くんですけども、そのワークの方はやらずに経験学習みたいな方だけやっていました。長男は ASD で自閉症スペクトラムなんですけど、興味の範囲がすごく狭くって、鉛筆を持っていろいろ書いたりっていうことに全く興味を示してくれなかったので、なんかそういう鉛筆持つ系のやつはタブレットだったら楽しくやってくれるかなっていうことで、スマイルゼミも並行してやって、経験学習の方は Z 界でやって、書いたりするっていうのはスマイルゼミでっていうような感じで、あの2つ役割をそれぞれ補いながらやっていました。小学校1年生になる頃にはなんか書くことへの抵抗感がなくなって、むしろ喜んでいろいろなんか電車系の内容のことを書いたりとかっていうことをしていて、書くことへの抵抗感がなくなったので、スマイルゼミをやめて Z 界一本でやっていくことにしました。 Z 界のいいところはもう本当に良問の宝庫、こういうワクワクエブリスタディっていうなんか参考書兼問題集みたいなやつと、このドリル Z っていうドリルがあるんですけれども、もうこれやったら将来絶対頭良くなるやんみたいな予感がするいい問題がたくさん入ってます。逆に言えば知恵を絞らないとできない問題だったり、ちょっとひねった問題も多いので、だから基本これをやるときはつきっきり、まあ、ドリルの方は自分でできるかと思うんですけど、ワクワクエブリスタディの方は結構もう完全につきっきりっていう感じでやっていました。自分でどんどんやりたい、頑張りたい、難しい問題でもくじけずに私はチャレンジするみたいな、そういうタイプならできるかもしれないんですけど、長男は全くそういうタイプじゃないんですね。ちょっとでもつまずくと思考停止をしてしまって、ちょっと考えれば、あとちょっと考えればわかるっていう問題でもちょっとつまずくともう考えないみたいな、思考停止みたいな、考える気が本人にないっていうか、もうこの問題やってこの問題最後まで終わればそれでいいって思ってるようなタイプなんで、考えてくださいね、ちょっと考えればできますよ、諦めないで、じゃあちょっとこういう風に考えてみたらどうっていう風な感じで声かけが必須でした。国語の長文読解なんか特に自分一人でできなくて、一人で読んでもわからない、解けない、できないみたいな感じなんで、一緒に読み合わせを最初からして、長男はその興味の範囲が少ない分語彙の数がすっごい少なくって、なのでわからない単語がその文章を読んでる中でたくさん出てくるので、その単語をこれわかる、わからない、じゃあこういう意味だよっていう感じで一個一個説明して、そこで初めて文章の意味が分かって問題に取り掛かれるっていうような感じでした。あとは漢字、なんか新しい漢字でその下に漢字をたくさん書くみたいな、でそれは漢字辞典みたいなのがついていて、それを見ながらやりましょうっていう感じなんですけど、書き順はこうだよ、の読み方はこうだよ、例文はこうだよ、こうやって使うよっていうのを親が説明しないともう本人興味ないんで、全然もう適当にビャーって書いて終わりみたいな感じになっちゃう。でその説明もまあ基本興味がないことなんで、もう半分聞いてないみたいな感じで、書き順もひっちゃかめっちゃか、見てないとちゃんとやらない、で説明した後にもう適当に書かれると、もうその時の親の悲壮感たるや半端ないんですね。あとは未来思考力ワークっていう考える力を育む問題集みたいなのもついてます。もうこれやったら絶対頭良くなるやん、思考力つきすぎるっていう良問ばっかりなんですけど、名前の通り考えないとできません。で長男は図形系のパズルだったりとか、
なんか数字当てはめる系の問題だとか、なんか数字を推察する系とか、なんかルールを見つけて次には何が来るか考えましょうみたいな、そういう論理的思考みたいなのはスラスラ解けるんですけども、文章を読んで答えるみたいなのが全然できないんですね。例えばなんかグループで会話をしていて、その会話からこのグループが行く場所の順番を当てましょうとか、この子たちがどういう順番で並んでいるのか当てましょうみたいな、なんかさくらさんは私はたくやくんの隣じゃないよ、たくやくんは僕は一番前だよみたいな、そういうの全然喋ってって、それで順番を特定するみたいな、なんかそういう問題があったりするんですけど、もうそういうのは全然できないんですね。そうそう、こういうね、こういうのは多分ちょっとやってないからわかんないんで、こういうのは多分長男楽しくスラスラできるんだけど、こういうお話読んでから解きましょうみたいな、こういうのはもう絶対超時間がかかる感じですね。っていうかもうやる気がないんですよね。文章を読む気がない。文章を読んで内容を理解して、その上考えないと解けないみたいな問題だと、考えるところまでたどり着く前にもう嫌になっちゃう。考えてくださいね、ちょっと考えればできますよみたいな感じの声かけがやっぱり必要で、それがちょっとこういう風に考えて、こうこの子がこうやって言ってるよね、じゃあどうだと思うっていう風な、なんかこっちが道筋をちょっと軌道修正してあげないとできないんですけど、その声かけが結構難しかったりします。こんな感じで親が頑張ってる中、長男のやる気のなさっぷりに本当に親がイライラしてきちゃうんですね。もうこんな親がイライラしてたら余計やりたくなくなるよなって分かってるんですけど、分かってるんだけどちょっとイライラしちゃう、ちょっとどこじゃない、イライラしちゃうんです。やる気があって、考えてもこれ考えても分かんない、どういう風に考えればいいか分かんないっていう風だったら、こっちもなんか、あ、これはねって優しく教えられると思うんだけど、もう考えることすらしない、もうやる気ない、まあまあこれ分かんない、どうやってやんの、分かんない分かんないみたいな感じだと、どうしてもちょっともうイライラしちゃうんです。ごめんなさい、未熟で。あともう一個、経験学習っていうのがあって、こういう経験学習ちょっと溜まっちゃってる、こういう経験学習っていうのがあります。これは季節の野菜や果物を買い物していってみましょうとか、料理してみましょうとか、影遊びで光の性質勉強してみたりとか、天候観測してみたりとか、いろんなもの作ってみたりっていう内容なんですけど、長男はさっきから言ってるように ASD で興味の範囲が本当に超狭いんですね。で、一般的な子よりも経験が希薄になりがちっていうか、なんかいろんなことに興味を持って勝手に知識とか経験が積み上がっていくタイプではないので、その積み上がりにくい経験っていうものをこういう経験学習で補っていければいいなっていう思惑もあって Z 会を選んだっていう面もあります。ですが、実際やってみるとやっぱり最初は興味をなかなか持てなくって、やらされてる感がもうどうしても満載なんですね。工作も大嫌いで、なんか手先、工作が大嫌いだから、手先使わないから、手先が不器用で余計にいろいろ作るの嫌いになって、やる気なくなってみたいな負のスパイラルに陥ってる感があるんですけど、工作も嫌いなんですね。で、その工作が結構入ってたりとかするんで、そういうのもやりたがりません。6月号はなんか天候を観測するみたいな内容で、風向計、風向きを調べるのを作ったんですけど、作ってる間はもう本当にやる気がなくって、やらされてる感がすごくて、もう励ましながらやる気にさせながらっていうのが本当にすっごい大変だったんですけど、その風向計が出来上がったら出来上がったで、まあ、本人も達成感がすごいあるみたいで喜んで、で風向きを測ったりっていうことはすっごい喜んでやるんですね。ですが、そこまでたどり着くまでの親の労力たるや大変なんです。こんな感じで Z 会は親の負担が結構あって、あの6月に我が家には新しく赤ちゃんが生まれたので、なかなかその赤ちゃんもいながら付きっきりでやるっていう余裕がないなっていう風に感じていました。イライラしている親が付きっきりでいるっていうのも、長男自身もストレスだよなって思ったりとかして、
じゃあタブレット学習なら一人でできるかなって思ったのが最初のきっかけでした。ということで、ちょっと未来思考力ワークと経験学習捨てるのはもったいないなって思いつつも、スマイルゼミの方に乗り換えました。スマイルゼミはなんかコースが2つあるみたいで、標準コースと発展コースっていうのがあるんですけど、まあ、長男今まで Z 界ね頑張ってきて親も頑張ってきて、だから発展コースの方を選びました。Z 界でやってきたような文章問題とか読解問題も発展コースだと結構あります。あとはせっかくタブレットでやるんで英語のコースもつけておきました。スマイルゼミを始めてみて感じたメリットっていうと、やっぱり Z 界よりは一人でやってくれる、あとタブレットをポンって出せばその一つでも全部できるんで、親が Z 界の時はこの今日は経験学習やりましょう、今日はドリル Z を算数2個国語1個やりましょうとか、なんかそういうスケジュールを親がやらなきゃいけなかったんですけど、それはやらなくていい、その日のミッションっていう感じで出てくるやつをただやればいいっていう感じなので、そこの点でも親の労力は少なくて済むようになりました。まあでも全部一人でできるわけではなくて、わからない文章問題とかが出てくると聞いてくるので、そういうのは一緒にやっています。あとゲーム感覚でできる工夫がされている問題とかも結構あって、算数の計算だったらなんかタイムトライアル形式になってたりとか、算数の簡単な問題をタブレット縦で置いて対戦できるみたいな、だからお母さんと長男とでどっちが早く計算できるか対戦みたいなこともやるのも入ってました。なんでゲーム感覚でできる問題とかだとすごい楽しそうだなって思います。新しい単元が始まると画像と動画で説明してくれるので結構分かりやすいなと思います。今まではそのワクワクエブリスタディを開いて、親がデシリットルはねこういう量でって言ってデシリットル100デシリ1デシリットルの水汲んできて、これが1デシリットルだよとか言ってやってたんですけど、でこれが1リットルだよ、こんなに多さが違うよとか言ってやってたんですけど、それが動画で見せてくれるので結構分かりやすい。筆算の繰り上げ繰り下げの説明とかも動画でやってくれるので、まあ、結構分かりやすく感じています。で長男は ASD の特性で視覚優位っていうのがあるので、説明を見れるっていうのが結構いいような気がしています。その日のミッションをやるとミニゲームみたいなのができるんですけど、そのミニゲームも結構楽しみにしています。漢字の書き順が親がやらなくていいっていうのもすごいいいです。漢字を書くところを動画で見て、それから漢字を書くっていう感じなので、もう親がいちいちやってみせなくていいっていうのはすごくありがたいです。発展コースにしたので結構考える問題もあるし、その間違えた問題は繰り返し別の日に新しくミッションとしてまた出てくるので、繰り返し解けるのもいいなと思ってます。デメリットとしてはまあ金額は高いですね。タブレット代もかかるし、そのタブレットの保険みたいなのにも入ってるので、その保険代っていうのもかかるし、受講料っていうのももちろんかかって、それがトータルするとそこそこの値段になります。あとはやっぱり経験学習を頑張ってきた身からすると、経験は積み上がらないなっていうのは気になります。漢字もその漢字と認識されてしまえば丸になるんですね。なんか書くところがあって、書くでそれをタブレットが認識してこの漢字かなって出て、それでピコンって丸がついたりピコンってバツがついたりするんですけど、適当に書いたのがその漢字って認識されちゃったりとか、あと飛び出ちゃいけないところが飛び出ててもその漢字っぽく書けてれば丸になっちゃうんですね、認識されちゃうんで。
そういうところがちゃんとできないなっていうのはあります。なので長男はまた関係を受けて漢字のところはフォローしていこうと思います。長文読解とかも選択問題とかが結構あって、なんで適当に選んで×、適当に選んで×、選んで×、選んで丸みたいな、×になっても別に構わんみたいな精神でやってると全然読まなくてもできちゃう。なんでそういう感じで長男は適当にやっちゃうので、長文読解の問題は一緒に読み合わせてちゃんと理解できてるのかなっていうのを確認しながらやらないと、長男の場合はできないなって思います。算数の読解問題もなんか式がね、選択式なんですよ。この式は何でしょうとか言って3つぐらい出てて、その中から自分が思う式を選ぶんですけど、それもね、適当に選んで違ってたら他の式選んでみたいなことをやってる時もあるので、その辺はちょっと見てて、これはどういう意味の問題でしょうかみたいな感じ確認しないとダメな時があります。そんな感じでメリットデメリットそれぞれあるんですけれども、まあ親の労力的にはスマイルゼミの方がやっぱり圧倒的に少ないんですよね。あと私自身のイライラが減ったので、イライラしている親の隣でやらなくていいっていうのが一番子供にとってはいいのかなと思うので、まあ私みたいな未熟な親を持ってしまった長男はスマイルゼミの方で良かったのかなと思ってます。ということで、総合的には三男が生まれたこのタイミングで、まあ、スマイルゼミにしてよかったなっていうのが私の簡単な感想でございます。なんか3年生になったら科目別で Z 回頼めたりするらしいので、ちょっと経験学習っぽいところをそこでまたできるかどうかを検討して、もしできそうならやってみてもいいかなっていうふうには思ってます。ということで、今回は通信教育についてお話しさせてもらいました。以上です。バイバーイ。最後まで見てくれてありがとう。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。また見てね。